んにちは、てつふりです。今日はここ新大阪駅 JR やってきました。今発車したのは 201系 大阪東線についている列車です。うぐいす色の列車が特徴ですが、あちらのは103系と次の古いのかな、わからないですけど201系電車となっております。というわけで、大阪東線新大阪から花店のこの区間は開業したのは、去年、その前かな、2、3年前だった気がします。すみません、忘れました。2018年か19年かそのあたりでしたが、昔南区間花店から旧法寺方面というのはありましたが、現在では、それが延長されてですね、JR 西日本の新線となりまして、一番新しい路線かなと思われます。新大阪から、旧法寺の間です。そしてそこを走る列車、そこに投入された列車はですね、201系電車と呼ばれるうぐいす色の電車です。201系は昔大阪環状線などで活躍していた列車でありますが、その列車を転用してですね、大阪東線に導入していたとのことです。しかしですね、その201系も国鉄型と呼ばれる少し古い車両になってきましたので、それを置き換えるべく新しく車両が導入されるそうです。その導入されるのが今年のダイヤ改正。今年のダイヤ改正は JR 西日本は3月12日にあります。ということで、この新大阪駅で201系を見ることができるのも、この定期運行ではね、今日が3月のですね、3月の10日ですから、3月の10日ですからね、3月の12日が今日と明日をもって終了となるわけです。明日はね、たくさん人が来そうなので、本日撮影することにいたしました。本日もね、先ほど発車するとき見たんですけども、少しね、撮り鉄のお客様の方がね、いたかなと思います。そして奥に少し見える列車、あちらがおそらく201系ではないかなとは思われるんですけど、やもなくこの新大阪駅に入線するという形になります。新大阪駅、この2番乗り場、この2番乗り場にいつも入ってきて折り返しをする、そういう駅になっております。大体大阪東線というのは、向こうに東淀川という駅があるんですけど、東淀川を通り過ぎて、そこからね、南方向に分岐します。大阪府の東側を、縦断ではありますよね、縦にこう貫くような形になっておりまして、今まで、大阪環状線とあと横の移動が多かった JR ですが、縦方向に移動することができるということで、大きな期待が、ね、あるそうです。今後はね、この列車には、ここの路線には221系という車両が導入されていくそうです。さてやってきた。あの列車は64編成でやってまいります。おそらくですけど、大阪東線で201系を使うとなるとね、4ドアなんで、3ドアの221系を導入すると、少し変わってくるのかなと思うんですけど、やってきました、あちらは201系大阪東線。やってきました。この電車が大阪東線201系です。旧法寺からやってきたお客さんを乗せ、この新大阪駅にやってきました。扉を開けて、新大阪での折り返しが行われるため、車掌さん、そして運転士さんが入れ替わります。では、この大阪東線201系に乗っていきたいと思います。内装はこのような感じ、区間200と書かれております。モーター車ではありません。この電車は9時52分発動土曜に9時51分発の大阪東線経由旧法寺駅の普通電車となっております。大阪東線には直通快速というものが存在しますが、基本普通電車で構成されております。
僕にはサンダーバードと呼ばれる特急をやってまいりました。普通新大阪駅の1番線、2番線、そして3番線のあたりというのは大体特急が使うんですけど、大阪駅線だけは2番線に割り当てられています。次の停車駅は南水田です。扉が閉まります。扉もなかなか国鉄時代の趣を引き出していますね。そしてこの大物列車はただいま新大阪駅を発車しました。新大阪を出るとそのままポイントなどを通過し東淀川方面へ向かいます。一番左にあるのは梅田本線方面につながる線路、そして右側にあるのは東海道線の線路です。もうしばらくすると奥には東海道線の東淀川駅、普通電車はすべて東淀川に停車しますが、今回この大阪東線は東淀川には止まりません。そして次は南吹田に止まります。そしてしばらくすると左側に転線し高架を登っていきます。先ほど通過した川は東神崎川ですね、淀川ではありません。そして右に大きくカーブを描き、ここからは大阪東線、元城東貨物線かなに入ります。一つ目の駅は南吹田駅、たくさんの201系を惜しむね鉄道ファンの方々がいましたが、南吹田駅かなり大きく弧を描いた駅となっております。ラインカラーは黄色かな、路線か。駅のカラーや花みたいなのがねそれぞれ決められておりますが、ここは黄色だそうです。左側の扉が開きました。現在地は大体神崎川の間くらいですね。また少し右にカーブを描き、渡る川はこちらまたまた神崎川です。神崎川は大阪東線において2回通ることになります。新大阪南吹田間と南吹田から JR 淡路の間です。そしてこの時に左側から合流してきて路線というのがありまして、そちらが吹田方面からやってきた東海道線の接続線です。今ちょうど上を走っているのが新幹線。そして JR 淡路の手前では阪急電車もまたぐことになります。そして間もなく JR 淡路駅に停車。この大阪東線は縦に貫く路線として有名ですが、新幹線や阪急線、近鉄線などといろいろな路線と交わることが多い路線です。この JR 淡路を出ると次に止まる駅は白北応援通りです。この間はほぼ直線です。扉が閉まり発車。大阪東線の花店から新大阪の間は
ほぼほぼ高架区間になっていまして、次が白北公園通り、地図で見るとこんな感じ。次が白北公園通り、白北公園通りの出口が北側です。そして川に差し掛かります。この川は淀川、現在時速は約90キロといったところでしょうか。こちらが大阪で一番でかいと言っても過言ではない、まあ、多分でかいと思います。淀川です。大体この辺で一番飛ばすのかなぐらい、まあ 100キロは出てないけど90キロぐらい出てます。淀川の河川敷を渡り終えまして、しばらくすると白北公園通り、まもなく白北公園通りに停車。この駅のカラーは青色かな、のように見て取れます。やっぱ南吹田が一番こう撮ってる人が多かったかなと思います。今いるのはこの辺り、白北公園通り。そしてちょうど今10時になったところです。扉が閉まりまして、白北公園通りを発車。白北公園通りを出ると次は JR 野江に停まります。そしてこの上を通過していった、これは高速道路ですね、高速道路の阪神高速森口線かな、12号森口線です。次は JR 野江です。京阪の野江駅と隣接しているので行きます。また大阪メトロの野江内院台とも、まあ、少し離れていますが、まあ、だいぶ近いかな。谷町線の野江内院台駅も少し遠いですが、まあ、あります。少し右にカーブして到着するのは JR 野江駅。一応乗り換えとして地下鉄京阪本線が案内されています。京阪の野江駅、そして大阪メトロ谷町線の野江内院台駅です。大阪東線も大体バイパス的な役割としてまあ作られているんでしょうが、この201系も今日そして明日で終わり、多分この動画が投稿される頃には多分終わっているでしょう。 JR 野江を出るとね、もう次は、東西線、片町線と合流して市議野という駅に着きます。市議野から花店、そして花店から南区間に入ります。高井田中央、河内英和かな、河内英和、春徳道、それから JR 長瀬、木摺上北で新上と来て最終点旧法寺の順に止まるようです。 JR 野江を出てしばらくしたあたり、この下にはですね、ちょうどこの橋の下のあたりに京阪本線が通っています。そして対向の201系、新大阪行きの列車とも通過。次は市議野駅と案内されています。左にカーブしてしばらくするとね、右側から片町線、学研都市線、それから片町線と、片町線じゃないな、今東西線か、東西線と合流します。ちょうど奥から回送電車がやってきました。こちら321系、東西線で活躍している車両です。こちらと並走して東西線と合流。
右側2本が東西線の線路、そして今走っている左側の線路2本が大阪東線の線路ということになっています。回送と書かれた列車と並走していますね。そして市議の駅に停車。市議のは直通快速なんかも通過しますから、乗っていてもあんまり気にしない駅と言ってもいいでしょうか、わかりませんが、市議のは、大阪メトロ今里筋線かな、 JR 東西線、学研都市線がお乗り換えです。今現在地はこの辺りですね。ちょうど今里筋という道路があるんですけど、その下を今里筋線かな A が走っています。大阪メトロです。扉が閉まって次は花店に停まります。右が一緒に走っていた東西線は交換になり、そして今走っている大阪東線の線路、これはだんだんと沈んでいきます。そして JR 東西線の上り線だけが大阪東線の上り線の左側ですから、方向別福福線、線路別福福線というのがここで入れ替わるわけです。方向別福福線になります。ここで分かりにくいですが、左側2線が上り、右側2線が下りというふうになります。そして内側2線が大阪東線、そして外側の2つの線路が、東西線となります。ここからしばらくは福福線という区間になりますね。現在時速はだいたい70キロぐらい。やっぱ一番出してたのが淀川渡るあたりかな、あのあたりがだいたい90キロぐらい出てましたから、あそこが一番スピード出すのかなとは思います。乗ってみてね。479号線ともしまして、まもなく停車するのは花店駅です。これは放出と書いて花店と読みます。関西在住またはこの花店に行ったことがある人じゃないとちょっと読みにくい難読駅名ともされていますが、左側には先ほどの回送電車かなと思われるものが止まっております。そしてこの大阪東線はここの花店駅でしばらく停車するようです。花店は JR 東西線、学研都市線と大阪東線が乗り入れている駅で、乗り換えは JR 東西線、学研都市線のみです。左側の回送電車が今発車したところです。この電車はそのまま市場の宛て方面に行くんでしょうか、意味は分かりません。向こう側から対向の201系大阪東線、新大阪行きの普通電車がやってきました。こちらもしばらくこの花店駅に停車するんでしょうか。お待たせいたしました。10時11分発の、そして間もなくこの九方寺方面の電車は発車します。これ上り線とか言ったけど、多分大阪東線は多分下り線の扱いなんだろうね。これは発車するとすぐに右側にポイント点線がありますので、点線じゃないですね、ポイントがありますので、制限45と書かれております。この時同時発車した左側にいた、直通快速かなみたいなのがいたんですけど、こちらの電車に、この辺で追い抜かれることになります。普通だね、あれ多分直通快速か。西明石の方面から直通快速でやってきた人がこの花店駅で大阪東線に乗り換えられるようダイヤが組まれているわけです。そして先に行ったこの左側の列車はそのまま東西線、学研都市線方面へ。この列車は大阪東線ですので、内側の2線だけ右側にずれることになります。
ちなみに今渡っている川はですね、第二寝屋川ということで、寝屋川の第二、二つ目といいましょうか。そして左側に見えるのがですね、こちら車両基地となっています。ここからは大阪東線2線のみ、複線のみの列車で、列車というか線路になります。次は高井田中央、高井田中央です。大阪メトロのお乗り換えがあります。右に大きくカーブすると方位はだいたい南方面を向いているでしょうか。大阪メトロ中央線永田方面とコスモスクエア方面の列車が行き交っている高井田駅、そちらに隣接している JR 高井田中央駅です。この辺りから基本的に住宅街が増えてくるエリアになりますね。マンションなんかが多いと思います。この高井田中央では出口が右側、島式ホームになっています。花店から新大阪の区間は後で開業した部分なんですけど、この花店より南側、高井田中央から旧宝寺方面はですね、島式ホームが多いという路線でもあります。扉が閉まりまして発車します。あ、次は JR 河内江和駅です。またお出口は右側と言われたので島式ホームだと思います。次の河内江和では近鉄奈良線大和西大寺方面、奈良方面の電車と大阪難波方面の電車が行き交っております。奥に見えている高架がですね、近鉄奈良線になります。近鉄奈良線の下に大阪東線の駅がある形になっております。 JR 河内江和に到着。ここも島式ホームです。扉が閉まって JR 河内江和を発車。この走り出す時のクイっていう独特の音もやっぱ国鉄型の電車らしきなんか音っていうんでしょうか、あまり言葉にはちょっと表しにくいんですけど、そういう風になっていますね。次は JR 春徳道駅、近鉄大阪線との乗り換えもできます。かなりこの距離感が短い場所になってますね。距離にして約600m から 700m ほどの距離、 JR 春徳道駅に停車。上の高架線路は近鉄大阪線です。こう見えて春徳道はなかなか大きめの駅でありましてね、24号線とかを隣接していますから、交通の接点であることは確かです。近鉄大阪線の高架の下をくぐって次に停車するのは JR 長瀬。大阪東線は後にできた駅ですから JR なんとかという名前がついているのが特徴ですね。さて、また対向車がやってきました。今現在大阪東線は201系天国ですが、このダイヤ改正後は全て221系に置き換わるそうです。直通快速とか207系でやってるんですけど、どうなるんでしょうか。それはちょっと分かんないんです。そして見えてきたのはここ JR 長瀬駅、ここもまた島式ホームという場所になっております。ここは桃色かなだと思われますね。ここは桃色のイメージカラーのある駅だと思います。 JR 長瀬も駅前は結構綺麗なんですよね。この岸本がいいですね。173号線と交差している場所があります。あまり周りに高い建物が少なくなってきました。この辺りはだいたい商業施設か住宅街の二択になってくるんですけども、
この JR 長瀬を出ますと、次は土釣か三木釣か北ですね。多分東大阪市長瀬っていうところになると思います。あの大阪府の大阪市ではなく東大阪市に多分入ると思いますね。この辺りはしばらく大阪東線は、このようにずっと高架の続く路線ですから、周りの住宅よりも少し高めのところに走っています。この辺りからね、実はアベノハルカスなんかが見えたり、することがあるのでね、ぜひ見ていただいたと思いますけど、キズリーカミキターという駅です。まもなくキズリーカミキター、この駅は島式ホームではなく両端についているタイプ、両端式のホームになっています。ここの駅のカラーは水色かな。扉が閉まってキズリーカミキター駅を発車。音がまたいいよね。そして次は木津上北を出るとね、しばらくしたら右側に分岐する線路が出てきます。まもなく大和路線と合流するという場所に入りますが、あんまりちょっと見えにくいかな。次は新上という駅に停まります。新しい加わる美しいに新神、このポイントがありますが、このポイントをですね、この右に行くとですね、大和路線の天王寺方面へつながっている単線の線路になっています。貨物なんかが通ることがあるらしいですよ。基本大阪東線営業線では左側に行きます。あるいはずっと先平野とか天王寺に続いてます。左にカーブしてしばらくすると見えてくる駅は新上という駅、大和路線の上駅とほぼほぼそんなに離れていないといったところでしょうか。新上駅に到着。この駅の東じゃない、この駅の南にちょっと行ったところには上駅があります。そして新上を発車、次は終点の久宝寺に停まります。この大阪東線も次は大和路線との合流です。少し見にくいんですけどね、下の方にね大和路線が走ってるんですよ。多分もう下くぐって両端に大和路線が構えていると思います。ご乗車ありがとうございます。大和路線と合流してこのように4本の線路になりました。こちらも福福線です。ちゃん両端一番両端の部分が大和路線の上りと下り、そして今大阪東線走っているところの走っている線路が久宝寺方面、反対方面が新大阪方面です。でこの久宝寺駅で大阪東線のところの場所に大和路線の普通電車が止まれるようになっていますね。峰4線の島式方面2つ、久宝寺駅に間もなく到着です。対向の 201系、 あちらは反対方面の快速が来てからこの反対側のホームに入ってきます。なかなか過密なダイヤが組まれているそうですよ。では降りていきましょうか。ということでね、ダイヤ改正、最後のダイヤ改正前、最後ではないんですけど、ダイヤ改正前に乗れる 201系、 今回乗ってきたという動画でした。さて終点の久宝寺にやってまいりました。これからこの大阪東線の右側に止まっている221系が導入されるため、ここでは221系がたくさん並ぶ姿がこの後見られるということになるでしょう。その201系が存在するのも、大阪東線の運行をするのも、明日が最後となるようです。しっかりと普通電車で大阪東線を経由して久宝寺までやってきたお客様を快速に乗せて往生までスムーズに運ぶことができる、素晴らしいなと思います。そして向こうからやってきたのは大阪環状線に行く大和路快速。
これからこの後9本が201系天国となることでしょう。あれは一本前の電車を折り返してこの九方寺稽古やってまいりました。この電車を折り返し新大阪駅です。今のところ普通電車は電車201系が担当しているこの201系ですが、これも3月の11日をもって終了し、3月12日からは新しくはないんですけど、他の場所7線などで使われていた221系、 JR 神戸線などで使われていた221系を転用することになるそうです。そして今さっきまで乗ってきた201系電車、新大阪から九保寺まで開設してまいりました。まもなくこの電車も発車します。まだ出発信号が黄色なんですけど、入れ替え信号が点灯しているので発車していきます。モーター車、ここまで、各駅に停まる列車201系乗ってきましたが、ところどころの駅、例えば南水田やいろんな駅ですね、鉄道ファンの皆様を見ることができました。やはりこの国鉄型の引退というか路線のね、新規路線に国鉄型を投入した JR 西日本、これにもね引退ということで、引退なのかな廃車なのかよく分かりませんが、悲しむ姿を、見ることができました。来年のダイヤ改正後はですね、新しい車両になります。そして乗車駅なども変わりますので、皆様ね、大阪東線利用される方、また他の路線利用される方でもこういうところに注目していただけたらなと思います。このダイヤ改正に伴っていろんな変化があるわけです。ではここまでご視聴ありがとうございました。本日は大阪東線201系の解説でした。ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。